any cell flights that take a fix, okay? Lab tech squeeze. All yours, Jim. My brakes, my control. You said thrust, please. Thrust, sir. And his wheel with no lights. Yeah. Rotate. Whoa! Fuck! お聞きいただいた音声は、2006年8月27日、アメリカ、ケンタッキー州のブルーグラス空港で、コムエア5191便が離陸に失敗した際のコックピットの音声です。事故当時、乗員乗客50名が搭乗しており、滑走路を飛び出し、空港のフェンスや外の樹木に衝突しました。離陸に失敗する事故は頻繁に起こるものなのでしょうか？こちらの統計をご覧ください。これはボーイング社が2018年に発表した搭乗者が亡くなった事故を運航中のフェーズ別に分けたデータです。この中で離陸時の事故は 5%、初期の上昇を含めても 6% と突出して大きな数字ではありません。ボーイング社が2008年に発表したデータでは 20% でしたので、死亡事故の中で離陸時におけるトラブルの割合は下がっていると言えます。パイロットにとって離陸中は最も緊張感のあるフェーズの一つと言われていますよね。そうですね。離陸直後は当然ながら高度が低いため、何かトラブルが起こった時に対処をしている余裕がないことが特徴です。これはどんなに機体やエンジンの信頼性が上がっても、付きまとう課題です。なるほど。天気も良好で、事故直前までは異変を感じさせなかった5191便のコックピット。なぜ事故は発生したのでしょうか？今回はコムエア5191便、離陸失敗事故を事故調査報告書をもとに解説します。本動画は公式もしくは信頼できる情報をもとに制作していますが、誤りがございましたらコメントにてお知らせいただけますと幸いです。また、使用している映像や画像などはイメージが含まれています。2006年8月27日5時36分、アメリカ・ケンタッキー州のブルーグラス空港。コムエア5191便がジョージア州のアトランタ空港へ向けて出発の準備をしていました。コムエアはあまり聞き慣れない航空会社ですが、どういった航空会社なのでしょうか？コムエアはデルタ航空の子会社で、デルタコネクションと呼ばれるデルタ航空ブランドを用いて地方路線を運航する地域航空会社です。そうなると日本航空に対するハック北海道エアシステムのような会社でしょうか？規模や資本の構成に違いはありますが、同じように考えて良いかと思います。コムエアは搭乗者数が100人に満たない小型旅客機のみしか扱っていませんでしたが、保有機材は150機以上もあり、かなり規模が大きな航空会社でした。なお、デルタ航空の破産に伴いコムエアも破産し、2012年に運航を終了しています。使用機材はボンバルディアの CRJ100ER 型機、50人乗りの小型旅客機で、この日は乗員乗客50名が搭乗していました。この時5191便のコックピットでは出発の準備が行われていました。事故当時、管制塔では管制官1名が飛行するルートの承認や滑走路までの移動、離着陸など全ての業務を担当しており、5191便もこの管制官が全て対応していました。5時48分、副操縦士がブルーグラス空港の自動放送を聞き、内容を確認したことを管制官へ報告しました。それを受けて管制官は
アトランタ空港への飛行を許可し、離陸後の周波数、トランスポンダーの高度を伝えました。5時52分、機長は副操縦士へこのフライトの操縦を担当するように進め、副操縦士は了承しました。したがって5191便は副操縦士が操縦を担当することになりました。5時56分、パイロットは離陸前のブリーフィングを行いました。ブリーフィングとはどういったことを行うのでしょうか？ブリーフィングとは、航空機を運航するにあたってパイロット同士で共通の認識を持つための話し合いです。航空会社によって内容の違いはありますが、離陸前は主にどの滑走路を使用するか、離陸する速度はどれくらいか、離陸後はどのコースを飛行するか、緊急事態が発生した時にどのような行動を取るかなどが話し合われます。コックピット内では意思の疎通が重要ですもんね。5191便の離陸前ブリーフィングでは滑走路通通について3回言及されていました。滑走路の端を示すライトが消えていることを話し合った後、副操縦士はこの間夜に来た時はあちこちのライトが消えているような感じだったと述べました。そして誘導路アルファを使う、滑走路通通への移動は短いとも述べました。その後機長が離陸決定速度を137ノット、機首上げを開始する速度を142ノットに決めました。そして方位計のバグを滑走路通通と同じ227度に設定しました。これは何を意味しているのでしょうか？バグは方位計についている目印でパイロットが任意の方位に設定できます。飛行する際の目安に使うこともありますが、オートパイロットを設定すると飛行機はそのバグの方位へ飛行します。仮に滑走路通通と同じ方位にバグを設定し、離陸後にオートパイロットをオンにすると滑走路から離陸した進路をそのまま保つことができます。つまりあくまでもパイロットは滑走路通通からの離陸を想定した準備をしていたということですね。さて、出発準備が整った5191便は6時ごろエンジンを始動し、管制官から滑走路通通への移動許可を受けました。ブルーグラス空港には2本の滑走路が存在し、滑走路0422と滑走路0826がありますが、飛行機マークの位置から出発した5191便は滑走路通通へは0826を横切る必要がありました。管制官からは0826の横断も含めて滑走路通通までの移動許可が出ました。5191便は移動を開始し、数分後機長が滑走路の停止線で機体を停止させるまでの間、2機の旅客機が通通から離陸していきました。6時5分、26の停止線で停止しながら副操縦士は管制官へ離陸準備完了の連絡をしました。それに対し管制官から離陸許可が出ました。実際にこのシーンを聞いてみましょう。この時副操縦士も管制官もお互いに滑走路番号を述べていません。FAA アメリカ連邦航空局によるエアロノーティカルインフォメーションマニュアル、航空機の運航に関する情報をまとめたマニュアルによると、滑走路番号は復唱すべき内容と記載されています。 AIM に記載されている内容は FAA が考える標準的なもので、法律とは異なるため違法ではないにせよ、最初のコムエアーが便名を誤っていたり、お互い滑走路番号を言わない様子から少々雑になっている印象を受けます。そして5191便はいよいよ運命の離陸へ向かいます。6時5分、5191便は滑走路26の停止線を越え、離陸前のチェックリストを実施していました。そして滑走路22に向けて26をそのまま横断するのではなく、26に向けて曲がりました。一方管制官はちょうどその頃離陸した別の航空機へ指示をしていました。
6時6分、機長は副操縦士へ操縦の権限を託し、副操縦士はこれに了承しました。フライトデータレコーダーのデータによると、この時の機体の方位は266度で、滑走路26の方位と一致していました。そして、ボイスレコーダーには、エンジン回転数の上昇に似た音が録音されています。少し経って、機長は100ノットとコールし、副操縦士はチェックと答えています。その後、V1、ローテートと機長が発言しています。V1 やローテートとは何を意味しているのでしょうか。 V1 は離陸を続行すると決める速度、ローテートは機首を上げる速度です。離陸滑走中に何かトラブルがあった場合、速度が低ければすぐに止まれますが、速度が高い場合は止まろうとしても止まりきれずに滑走路を飛び出し地上物に衝突する恐れがあります。そのため、ある程度の速度が出たら、トラブルがあったとしても、そのまま離陸した方が安全です。このように、離陸を続行すると決定する速度が、V1、離陸決定速度になります。一方、ローテートは、機首を上げる速度で、この速度に達したら、機首を上げ始める速度です。これらの速度は、機首ごとに決まっているのでしょうか？はい、それぞれの速度は機種ごとに異なり、さらに離陸前に機体の重量などをもとに最も適した速度を計算します。 V1、ローテートのコールの後、叫び声が録音され、操縦桿が完全に引かれました。直後、機体は滑走路26の端から100メートルの地点にあるフェンスに衝突。一時的に6メートルまで上昇しましたが、滑走路から300メートルの位置にある木に衝突しました。冒頭の録音内容を改めて聞いてみましょう。何度聞いても言葉に詰まる録音内容です。この事故により乗員乗客49名が亡くなり、生存者は副操縦士1名だけと大惨事になりました。これまでの経緯から5191便が滑走路を間違えて離陸したということは分かりましたが、なぜこのようなことが起こったのでしょうか。まず5191便のデータから、パイロットは滑走路22での離陸に向けて全ての準備を行っていたことがうかがえます。そして管制官の許可を得て滑走路22の停止線まで移動したと考えていた場所が、実際には滑走路26の停止線でした。天気は良かったのですが、日の出の1時間前で、かつ月も出ていなかったために暗かったことに加え、2人は滑走路への移動中に雑談をしていたため、時期の位置の確認がおろそかになっていました。パイロットが気づかなかったとしても、なぜ管制官は指摘をしなかったのでしょうか。事故当時、アメリカ連邦航空局の規則では、航空機が地上を移動する際、積極的に監視する運用になっていませんでした。さらに離陸時、管制官は他の航空機への指示を行っていました。そのため管制官も5191便が誤った滑走路から離陸しようとしていることに気づきませんでした。そして離陸滑走をはじめ、 V1 に達する前、副操縦士は滑走路上のライトが点灯していないことに言及し、機長も同意しますが、離陸が中止されることはありませんでした。一旦物事を進めると、それを止めるような要因が出てきたとしても、そのまま進めようとする気持ちはよくわかります。何か気になることがあればやめる勇気も大事ですね。コムエアー5195便離陸失敗事故、いかがだったでしょうか。
今回から試験的に一人だけでご説明するのではなく、私も含めた二人の掛け合いでご説明する形でお送りします。皆様の反応を参考に改めて今後の方針を検討してまいります。最後までご視聴いただきありがとうございました。